るのを冷蔵庫に入れて、明日福岡なんですけど、持って帰る、冷蔵庫の人で持って帰るっていうのがまだ来てもいいんで。あ、大丈夫ですか。それも持ち歩いても全然。寒いんで、逆にこう車の中のエアコンの中に置きられる方がいいなと思います。わかりました。大丈夫ね。大丈夫。持って帰る間はですね、できたらトランクとかも冷たいところに置いてますと寒いんで、これ不足だと思うんで。あ、わかりました。味の水とイワシ、味の塩物、アジと、はい。イカって、イカですね。はい。イカはですね、うちのイカがですね、マイカっていうスズメイカなんですよ。大きなものになりますけど、ここら辺の大きさでこう、1枚だけ、2枚目、こう、炙ってタイで食べる感じですね。あと、こっちの塩量のやり方あるんですけど、こっちの方が柔らかくて美味しくなりますね。次の方で3枚目とかですね。あともうちょっと柔らかいのが